非常になんて言われるんだろうな、くるくるちょもちょも、くるちょもちょも、今日はいい日だね。さらちゃん見てるくるぶしです。はい、ということで、本日も、くるちょもチャンネル、お送りします。今日もね、今回はソロで、お送りします。先日お伝えしました、9月1日ですね、チョモララテイベントツイッターでお知らせしたんですけれども、でくる出演を辞退させていただきました。まあオファーを受けた時より、今だいぶねコロナの方がひどくなってきて、自分の周りにもちょっと陽性者の方が出てきたり、僕もちょっとね体調不良になって PCR 受けたり、身近にこうね近づいてきたなっていう感がありますし、9月1日の時点ではワクチンをですね1回しか接種してない状態ですね。ライブやるにあたっては、まあ僕個人の考えとしては、2回打って、もう少し、感染者数とか、そういうものがね落ち着いて、もう少し皆さんが来やすい環境になった頃に、また、皆さんにお会いできればなと思います。変わらず、チョモララテはですねやりますので、変わらずぜひ応援よろしくお願いいたします。はい、コロナの脅威というか、僕も、絶対感染しないように、気をつけていきますんで、これからもぜひよろしくお願いいたします。ライブっていうのはリスナーさんに生で会ってコミュニケーション取るっていうのもやっぱインディーズミュージシャンではやっぱ大事なことだなと、思ってます。今はなかなかちょっとね難しい状況になってしまいまして、話せないのがすごく寂しいですけれども、今日はですねそんなリスナー様からですね差し入れでいただいたものをね何点かちょっとねご紹介したいなと思います。本当に物好きな方はですね僕にちょっとね差し入れを持ってきてくださる方が、いらっしゃって、まあ僕ももらい慣れてないからもうこう渡された時ってもういつもえっってなっちゃうんですよ本当に。ありがとうございますって感じですよね本当に。まあ身近にあるもんで紹介していきたいと思います。それでいきましょう、レディーゴー。じゃあまず1点目、こちらですね、じゃじゃん、ギターの弦です。アーティストの方は非常によく、気持ちがわかると思いますけれども非常に助かる。ギターの弦って消耗品なので年月が経つと錆びてくるんですね。ライブのたびに、弦は必ず変えるんですけれど、ね、2、300円じゃないんですよ。僕はこのダダリオっていうね楽器屋さんで、ギターを買うときに、最初についてる弦は基本的にこのダダリオが多いんですよ。僕もねこのダダリオは結構ずっと使ってて、まあこれも多分800円とか900円とか、1セットするので本当に頭が下がりますね。本当にありがとうございます。やっぱり張り立ての弦ってめちゃくちゃやっぱ全然ずっと張ってたものと変えるともうギャーンっていう感じなんですよ本当に。はい、まずダダリオの弦です。いつもありがとうございます。で2点目、それはこちらですね、チョンチャン、ミニ卓上ミニ三脚。はい、これですね、Amazon の欲しいものリストとか僕ちょっと公開してるんですけど、その中に入れてて、この机のね上でこう動画撮ったり、配信したりするときに、まあちょっと一個しっかりしたの欲しいなと思ってて欲しいものリストにちょっと入れてたんですけど、でリスナーさんがねふと差し入れですって持ってきてくれたのがこれ。うわー、これ俺欲しいものリストに入れてたやつだと思って愛を感じましたね。でいつも僕は最近、歌配信とかなんか撮るときとかは絶対この三脚を、使わせていただいて非常に重宝させていただいています。ありがとうございます。
これが第 2点目ですね、はい、そして3点目、こちらですね、はい、じゃじゃん、孤独のグルメの湯飲み。まあ、僕はね、孤独のグルメっていうドラマが非常に好きで、配信とかでも好きだっていうのを言ってるんですけども、お客様の中に同じようにね、孤独のグルメっていうドラマが好きな方がいらっしゃって、でもその方ってね、そのドラマを大っぴろげにね、好きって言えなかったみたいなんですよ。まあ僕がこう外でバンバン好きだ好きだって言ってて、フィーリングがあってね、その方がですね、なんとこの孤独のグルメの湯飲みを持ってきていただきました。すごいでしょこれ、孤独のグルメ。まずこのドラマに俺グッズがあるのまず知らなくて、白米と相思相愛、炭水化物、トライアスロン。井の頭五郎さんの、名言が たくさん書いてある、感じですね。主にやっぱりご飯を食べるときにこれで食べるとなんかうまい気がする。不思議な魔法を持った、湯飲みです、これもね大事に使っております、ありがとうございます。結構前にいただいたものなんですが、こちらですね、じゃん、くるぶしのムーミンキーホルダー。吉田山田っていうね、アーティストがいて、知人の結婚式で、まあ、吉田山田の二人と、一緒になったわけですよ。で、その時にね、吉田山田の山田くんっていうね、個性的な、まあ、こういう帽子かぶってる方が、ムーミンに似てるねって言ってきたんですよ、俺に。俺に対してね。ちょっと表出ろって言いかけたんですけど。まあ、そっから俺がよく吉田山田の山田くんにね、ムーミンに似てるって、言われたっていうことを配信とかでよく言ってたら、ムーミンがね、この俺のメイクの感じで刺繍してくれてて、お腹にはくるぶしって書いてあるんですよね。これ多分ね、お手製で、まあそうだよね、こんなくるぶしって書いたぬいぐるみないもんね。他人とは思えなくて。もらって多分 3,4 年経ってるんで、ちょっとね白が汚れてきたんですけど、可愛いんですよね。くるぶしムーミン人形ですね、これもありがとうございました。大事にしてます、ありがとう、最後がこちら、じゃん、これはですね、手作りのコースターになるんですけど、ちょもちゃん捨てにくるちゃんにお土産いただいたよっつっていただいて、犬のね肉級の、コースター。これどうやらね、うちの犬を色をちょっとねイメージして作ってくれたみたいで、なかなかね手作りのものをいただくっていうのが、まあ、さっきのムーミンもそうなんですけど、なかなかないんで、なんか愛を感じたんですよね。うん。それまでコースター使ってたんだけど、もうそれを変えてね、俺のこの編集部屋はこれでコースターを使ってます。非常になんかね、ぬくもりが、あって、ありがたい一品ですね。ありがとうございます。お客さんから、いただいたものを、まあ、何点か、ご紹介しました。過去にいただいたものはたくさんあるんですけれども、今ちょっとね、ピックアップして紹介させていただきました。ライブ来てくださるだけで、僕は非常に嬉しい人間なので、いただいたものは大事に使っておりますので、9月1日は、残念ながらアイデクルブシはちょっとですね不参加になりましたけれども、また皆さんと再会できる日を、俺はずっと望んでおります。またチョモちゃんとも、必ず、ツーマンライブで、バチバチにバチクソにやって大笑いできる日をまた作りたいと思いますので、これからもぜひクルチョモチャンネル、アイデクルブシチョモララテを、ぜひこれからも応援よろしくお願いいたします。本日は 9.1、ライブ、イデクルブシ不参加、自体の
知らせと、過去にお客様からいただいた、差し入れの紹介でした。ありがとうございます。バイバーイ。